よっしゃ行きましょう。さあ、昨日ね、案内された道を横目にもっと先にやってまいりました。ここは県道112号線安座道路。車が止まってますが、展望台的な感じなんですね。から結構な急な坂とつづら折りの連続ですね。ものすごい勢いで登っていってますでね、終始景色も道もいいし、何よりね、こう登っていくとどんどんやっぱりね、植生が変わっていくんですよね。ほら、こんな感じでこう白い肌のね、木がどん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 見えてきました。こう植生が変わっていくっていうのはね、見てて楽しいものがありますね。さあ、残雪が出てきましたね。気温の方はまあ寒いは寒いですが、なんとか涼しいかなっていう感じですね。ちょっと僕今ね、半袖半ズボンなんで、このまま外に出るとクソ寒いとは思うんですけど。いやー、登ってきたな。雲が近いもんね。雲が近く、そして大きく見える。当たり前ですよね、物理的に距離が近いんですけどね。いやー、車でこういうところまで来れるっていうのはすごいですよね。奈良だと、まあそもそも高い山が奈良というか近畿にはあまりありませんからね。さすが。いやー、こういうね、道がたくさんあるっていうのは長野県ならではって感じがしますよね。さすがアルプスのど真ん中の県といった感じでしょうか。おー、さあ、標識が見えてまいりました。ここで斜め右に行けば、出なし峠です。日止まりの文字はありますね。さあ、交通情報、多分ね、5月20日の15時まではね、この入り口のところに通行止めのね、まあ、看板みたいなのが置いてあったんじゃないかなと思います。さあ、分岐からあと 3.5 キロで到着ということで、まあまあ非常にアクセスしやすいというか、道がね、想像以上にいいんですよね。これは多分どんな車でも行けますよ。うわー、すげー、すごい。ちょっと右を見たらすごい。皆さんにはまだ見せられんが、すごいよこれは。天国みたいな場所に来ちゃった。おお、さすがにね、ここはだ、風が強いわ。さあ、そして、さあ、これどこ通るかなよな。さあ、到着でございます。手なしと、そして群馬県との県境、元井国境でございます。
誰かが置いてったやつでしょうね。通行止めこれ見えるよ。すごすぎるよ。これは本当にすごすぎる。わあ、前は残雪か。わあ、すごい。そこから降りてきて、こうくねくね行って、行ける気がしねえな。すごすぎる。日本じゃないみたい。